するしない。なおやトッポの至極の一曲、イエーイ。今回は言いましたね。いや、なんかね、言うのやめとこうと思ったけど、つい言っちゃうでしょ。つられて言っちゃいました。では早速、至極の一曲のテーマですね、はい、テーマは、最近配信がね、多くなってきて、皆様に麻雀を見る機会が増えたので、その中でやっぱりいろんな選手のいいところ、いい一打だったり、いい曲だったりを取り上げ、僕とドッポさんで取り上げていければなということで始めさせていただいた企画でありますよね、はい、そうなんですよね、はい、やっぱりその麻雀始めて間もない人って、番組見てる時にこう、なんでこの人ってこれ切ったんだろうって、何が良くて何が悪いんだろうっていうのがなかなかわからないと思うんですよ、うん、そうなんで、まあもちろん対局中って解説の人がそういった理由を説明してくれるんですけど、喋ってる間に曲が進んじゃうんですよね。早いんですよね。そうで、まあ僕らも解説することあるんですけど、やっぱりその時に全部が全部は喋りきれないので、こういった形で後から取り上げて、でもう隅々まで喋ってしまおうじゃないかってことですよね。そうです、はい、その人の凄さをね、もう、はい、さらにね、解説の人が言ってたのもあります、はい、さらに深くやっていければということで、はい、もう余すことなく喋ってまいりますので、はい、楽しみに。大好きですからね、はい、2人ともね。ということで、はい、テーマはこちらです。与那城葵の運命を変えた一打。イエーイ、またいい声で言いましたね。最近この番組でしか言わないですこのいい声でね、はい、さあ、ということで与那城葵さん、最高位戦の選手なんですけど、はい、の運命を変えた一打ということで、これは2回目もね、やったシンデレラリーグから取り上げさせていただくんですけども、4月に行われた準決勝ですね。準決勝のオーラスに起きた、これはもう一打、もちろん与那城選手のね、思考もあったんですが、それでも結果がね、素晴らしいドラマが起きたということで、ぜひこれは取り上げたいなと思って取り上げさせていただきましたので、早速やっていきたいと思います。これは、準決勝の、A タグですね、はい、で、仕組みで言うと、2つタグがあって、その中で、2回打って上位2名が決勝に行けますよっていうことですね、はいはい、でそのオーラスですね。そうですね。で、現状で言うと与那城さんトップ目なんですけど、1回戦目がこれラス引いちゃってるんですね、はい、はい、で、トップを取れば無条件でいけますよっていうわけじゃなくて、ちょっと条件があるんですね、うん、はい、で、僕らとうちのスーパー計算班で事前にね、うん、細かく条件を計算しましたので、ちょっと整理をしていきたいと思います。こちらを見ながらね、はい、皆さんも見ていただければと思うんですけども、とりあえずゆずかさんですね。まずゆずかさんは通過確定です。現状、はい、もう何をやっても通過です。かなり通過なんで、はい、ゆずかさん置いといて、今回は与那城さんにピックアップさせていただいてるんで、はい、与那城さんの条件を、はい、先に、報告させていただきます。はい、で、与那城さんの、主な戦う相手ですね、現状、一番下のところに今トータルが出てるんですけど、トータル2着目が、トンチャの塚田さんですね、うん、で、塚田さんとの、今のポイント差が 69.3 ポイント差です、うん、で、現状塚田さんが3着目で、この、シンデレラリーグって、麻雀でよく言うところの馬と丘があるんですね。で、丘って何かっていうと、トップを取った人に与えられる、ボーナスみたいなものです。で、このルールの場合は丘っていうボーナスが20ポイントで、トップを取りましたよっていうその順位に与えられるボーナスが20ポイントあります。なのでトップを取るとプラス40ポイントですね。で、塚田さんの、今の着順の3着の場合はマイナス10ポイントなので、現状の差のまま終わると、その馬と丘を合わせて50ポイント、それは、丘と馬の順位点だけで縮まることになります。で、今トータルが 69.3 ポイントなので、その順位馬の50ポイントを除くと、あと 19.3 ポイントの差があるんですね。で、現状を与那城さんは塚田さんよりも9900点上なんです。なので、さらに9400点差を広げないといけないと
というのがこの曲のテーマですね。で、まあ、それは塚田さんの着順が変わらなかった場合なので、ちょっと一旦、全部の条件を整理すると、与那城さんは今の着順をキープした状態だと、あと9400点素点が必要です。で、塚田さんの着順が落ちた場合っていうのはもう現状で通過ですね。今度は、ラスに落ちるんでね、はい、そうですね、塚田さんがラスになるのでさらに馬のところでマイナス10ポイント縮まります、はい、なので 9.3 ポイント差になるので現状の9900点差が 9.9 ポイント差がついているので、まあ、例えば、その場合の条件で言うと、与那城さんは塚田さんから3900点以上上がると塚田さんの着順が1個落ちます。その場合はもうそれで通過です。あるいはゆずかさん、今現状塚田さんと、4800点差ですね、4800点差あるので、4800点差のこれ3本馬で供託が1本あるんですね、なので1600点以上の直撃を、ゆずかさんが塚田さんから直撃するとそれでも通過です。1300でも大丈夫ですね。そう、あ、1300でも大丈夫ですね、はい。で、他の人からの出上がりだと、川本さんからは、これですね、川本さんの着順が落ちると自動的に塚田さんの着順が上がっちゃうのでなかなか条件が厳しくて、川本さんからは100万以上の直撃じゃないと上がれないんです、うん、で、ゆずかさんから出た場合は、着順が変わらないので、プラス9000、あと9400点差を広げればいいので8000点の出上がりで足りますね。供託3本、供託1本3本なんで、はい、1900点ボーナスがあります。ありますもんね、はい、なのでそれを上がると、合計で19800点、あの今の9900点差にさらに9900点加わるので19.3ポイント差をクリアできます。あるいは積も上がりの場合は1300、2600以上の積も上がり、1200がちょっと足りないんですよね。そうなんですよね、1000点ちょっと足りないですよね。1000点ちょっと足りない、はい、1300、2600以上の積み上がりであれば、はい、素点差を埋められるということですね、はい、なので与那城さんは、まあ、自分がそういった条件の中で上がるか、ゆずかさんが塚田さんから上がってくれるかというところですね、はい、自分の、はい、通過条件というところ、はい、というのが通過条件なんですが、はい、まあ、さっと説明したんですけど、まあ、対局中もちょいちょいお話もさせていただくんですが、はい、じゃあ実際にちょっと対局見ていきましょう。何が運命を変えたかっていうのはこの動画を見ていただければわかります。こっちさあ、まずこれね、与那城さんはなんとドラのシャイが通ってですね、あら、なんでまあ積も上がっちゃえばね、はい、リーズもドラのなんでリーチを打ってつま上がればもう無条件ですよね。これみんなハイパーいいですね。そう、今回ハイパー良かったんですよね。ただね、この1曲でまあ塚田さんがもちろん親番連チャンすればいいんですが、現状塚田さんは通過ポジションなんで、はい、このまま伏せてしまえば、はい、OK なんですよ。そうですね、着順が落ちない限りなので、で塚田さんは1人の王手 OK なんですよね。 OK な、4800点差なので、ね、はい、ゆずかさんが天敗、川間さん天敗、与那城さん天敗でもギリギリまくられないと、はい、といった中でドラゴンシャア、このシャア出ました。このシャアを与那城がパーン。本一ですね。本一ですね。あ、本一。こだわりです、ね、こだわりなんで。はい、本一の仕掛けをしました、ね、これで、はい、ゆずかさんと塚田さんからは8000点上がります。川松さん以外からは出上がりはできないんですが、まあこれは本一ドラさんなんで、もう、はい、条件はクリアという仕掛けをまずします。ちょっとまだ遠いんですけどね。ただこれ親の塚田さんかなり手いいですよね、上がっちゃう方が、あ、もう天敗ですね、白短期の天敗、ちょっと止めますね、はい、今ゆずかさんがトータルトップのゆずかの白短期天敗、はい、これなんと全員補充できません。というのは今現状の敗退ポジションなのは川又与那城、うんうん、なので川又与那城はこの白短期に補充しても もちろん敗退なんですけど、なんと塚田もこの白は補充したら自分の敗退が、そう、さっき1300点以上をゆずかさんが塚田さんから直撃するとって話しましたもんね。そうなんですよ、うん、
なんとも、まあ、全員の手綱を握るというんですか、はいはいはい、この白檀家に運命が委ねられてるわけなんですね。もう誰から上がってやろうかなみたいなという感じですよ、気持ち的な、はい、誰を決勝で戦われてるんですか、あんまり性格良くないですね、どこだかね、今ね、僕は言ってないですからね、はい、さあ、この今ね、白檀家の湯塚ね、誰が補充しても補充した人は敗退になってしまう、この白うわあ、これチームが勝った、これでいいシャンテンですね、はい、皆さんね、完全に家で見てる体でみたいな、ねえ、もうなんか言っちゃってるもんね、言っちゃった、うわ、でこれね、力もかなり上がりたいんですよね、いいシャンテン、これ難しいですね、三蔵がくっつきとしてすごい優秀な範囲なんですよね、あと岩城がね、想像の本日やってて、うん、今、南ちゃん1枚余ってて、万が一テンパイだったなっていうのでね、補充しても終わりだと思ったんですからね、もちろんドラポン入ってるのも、うわ、引いた、引いちゃった、終わりですよ、もうこれは岩城さん敗退ですよ、敗退ですよね、はい、白は1枚切れです、初は勝敗、パースをくっつけに必要です、うん、このイーシャンテンで絶対に上がりたいイーシャンテンの場合は枚数でもちろん選びますよね、はい、これはもう法人終わりました、終わり、これは終わりです、これは終わりですよ、はい、もう終わりです、うわ、止まるんだ、何これ、へー、でもまあ依然まだ危ないですよね、まあそうですね、白はだって、うわー、変わったー、なるほどね、与那城助かったけど、トンゴまだ山に3枚、まだ山に3枚いるんで、今度はさらに枚数が増えて、依然ね、全員が危ない状況になっているけど、この白選べるのすごくない、重ねたいですもんね、重ねたいですもんね、ただまだ依然でトンゴ山さんなんで、こう持ってきて、与那城も持ってきて、うわ、これで白だ、うわ、間に合ったよ、これでね、いっぱい、まあ、結構いっぱい引いたりテンパイするはずありますもんね、ねえ、うわ、そうだ、ちょっと待ってくださいね、そうか、これツモ上がりだと、そう、これツモ上がりだと、うん、なんと塚田の着順が落ちまして、そうか、ゆずかさんは3200点に900点、4100点、5100点増えるんで、もう塚田さんはこの時点でラスになっちゃうんですね、そう、チートに積もられた時点で、で最初に言ってましたもんね、与那城の条件は塚田の着順を1個落とすかと、なんとあの白を切らなかったことによって、なるほど、あそこで補充回避をしたことによって塚田の着順が落ち、こう一打だけで通過が決まるという、なるほど、こんなドラマ、これこそ麻雀のドラマなんじゃないかなと、本当に筋書きのないドラマですよ、本当ですよ、あ、本当にこれ一打の重みっていうのなんだなっていうのをしみじみと見てて感じさせられたなと思って、そうですよね、なんかね、その麻雀実際してる時ってその一巡の重みって結構忘れちゃいがちなんですよね、うん、そうですよね、だから例えば第1だ第2だとか、いやこれどっち切っても変わんないんだろうとかって思うんですけど、やっぱり後々ね振り返ってみると、そういうこの1打1打どっち切った方がいいのかなっていうのをしっかり考えて、でどっちを切った方が正解だったのかっていうのを積み重ねが、やっぱり勝ち負けにつながるんですよね、うん、そうですよね、でこれね実際ね、白髪の切り順のことも、与那城さんはちゃんと自分でよく考えてて、白は1枚切れで、髪はションパイなんですが、確かに自分で重ねたいんですけど、今回は出上がり発戦をしやすくするために、髪はションパイだから統一で持たれてる可能性が多いと。白は1枚切れなんで、自分で持ってくる可能性も出上がり率もちょっと上がってるんで、自分都合で切りましたって言ってましたけど。まあ、なおかつ、これ多分ですね、ゆずかさんの捨て牌がちょっと変則的なのもあるんですよね。実際チート言ってましたもんね、そう、なんで自敗のブロックが合っててもおかしくないんじゃないかっていうので、1枚切れよりもションペンの音って持たれてる可能性が多いっていう、ちゃんとこの1曲を考えて自分で出した結果だったんで、もちろん運命としてはもう本当にすごい結果になったんで、ドラマ的なんですが、ちゃんと自分の理論もあってやれた結果が最高に繋がったなと、そうですね、いう1曲だったんで、麻雀の面白さを改めて実感させていただいたなと、ねえ、ほんと僕あの金曜ロードショー大好きだったんですけど、はいはいはい、あのエンディングでね、あの淀川長司さんが必ず言うフレーズがあるんですよ、はい、いやー映画って本当に面白いですね、
うん、僕本当にこういう麻雀の、うん、あの一打が変えたドラマとかを見るとこのフレーズがすごく浮かぶんですよね。ああなるほど。で自分でもね、まあ、僕今まで5万半チャンぐらい打ってて人の対局も1万半チャンぐらい見てるんですけど、うん、もうそれだけ6万半チャン見ててもでやっててもやっぱり未だにこういう場面見るといやー本当に麻雀のこういう一巡一打の選択で変わる運命って面白いなって思わされる場面がたくさんあるんですよ、うん、なんか泣けてきたのその話聞いてくると。いや本当にだってねすごいじゃないですかこれ。こうやって触れてないけど、うん、もう敗退した塚田さんの悲しみたるやイライラですよね。ねこれはっていうぐらいきついし、しかも優香さんは何がどうなっても基本通過ラインなんで、ですよね。そう、いやそこのツモでまくられるかみたいになりますよね。まあでもしかもね、うん、その後にね夜なしの宿泊法人の未来があったっていうのも知って打ってよっていう思いがあるところでね、まあ、無念の敗退っていうのもあったし本当に面白い競技のプロで自分が入れてよかったなとも思わせてもらいましたよね。実際その競技者の立場からするとね、うん、もちろんその、まあ、ちゃんと打てて気持ちよく勝てた場面っていうのもモチベーションになるんですけど、こういう一打に泣いた悔しさっていうのもきっとモチベーションにつながるんですよね、うん、やっぱあそこでこれさえやらなければ勝ってたのにとか、うん、ありますよね。こういうの積み重ねると1000点上がること、自分の展望をこうやっぱり最大化しなきゃいけないっていうことがやっぱり身に染みてくるんで、おそらく塚田さんこれでまたやっぱり強くなってくんじゃないかなと思います。この悔しい負けを重ねて。そうですね、間違いなくそれはあると思うので、うんうん、いやこんなに面白いことが起きるんだなっていうのがあって、今回の至極の一打一局に選ばせていただいたということでね、うん、皆さんはいかがだったでしょうか。まあ、1回目と2回目とはちょっとテーマとしてのテイストはちょっと違うかもしれないんですけどね、うん、どうしても僕がこれはぜひ取り上げたいなと、はい、そう、僕はよくですね、麻雀ってどんなゲームかなって考えた時に出てくるフレーズが、麻雀って理論と感情のゲームだと思ってるんですよね、うんうん、やっぱり打ち手の人っていろいろそういう数字だったりとか人が切るはずの理屈だったりとかっていうところを考えつつも、やっぱりその時に勝ちたいっていう気持ちだったりとか、やけに負けたくないっていう気持ちだったりとか、そういう本来だったら理屈と感情って相反するものじゃないですか、うん、そうですね。なんだけどその2つを踏まえた上でやっぱりみんなが入って選択してるんですよね。で、そういうところからやっぱりこういうドラマって生まれると思ってるんですよ。なのでその、まあ、皆さんもねこう麻雀を見る中で今この人って何を考えてるんだろう、どういう感情なんだろうとかっていうところも想像しながらね、また解説の人の話も聞きながら見ていただくと、また麻雀番組見る楽しさっていうのも倍増するんじゃないかなと思います。ありがとうございます。ということで、まだまだねこの至極の一局が続いていくので、はい、次回以降もお楽しみにということで、はい、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。